にちは、角岡のりこうです。本日のテーマは、仏花、仏様のお花ということで、本日の花材がこちら。はい、ということで今日はこちら、近所の声優から、今回はですね、和風花束というお花のセットを1袋買ってきました。金額が税込みで660円。やっぱスーパーの花束安いですし、今回もお得に買えたんじゃないかなと思うんですけど、まず1本目が鮮やかなピンク色が特徴的なスプレーカーネーション。そして2本目3本目がこちら、黄色と白の小菊ですね。4本目が爽やかな草子が印象的なアレカヤシ。そして最後5本目、こちらがさっきご紹介した小花をたくさんつける、いわゆる小菊とかスプレー菊と呼ばれている菊と比べて、こんな感じで1本の茎から花1輪をポンと咲かせるオーソドックスな菊に当たるんですけど、そんな菊の中でもすごく華やかな洋菊に当たりますかね、これは。さっきのカバーがついてる状態だとちょっとわかりづらいんですけど、あれ取るとすごい綺麗な花びらしてますよね、この菊は。多分アナスタシアとかの品種だと思うんですけど、今日はそんな5本セットでしたね。で、今日のテーマが仏様のお花っていうところで、仏花ってね、いろいろと決まり事あるんじゃないのって思ってる方結構いらっしゃると思うんですけど、厳密にはですね、これはやっちゃいけないということはないんですって。ただ、こうした方がいいんじゃないのっていう暗黙の決まりとかルールみたいなのはあるそうでして、まずはじめに仏花におすすめとされているお花なんですけども、今回のこの花束にも入ってるように、仏花といえばまず菊ですね。これは菊というのがいろんな種類や色があったり、高貴なお花として昔から神聖視されていたり、あとは花持ちがとってもいいので、長く飾れるからっていうところで好んで生けられます。そういった意味ではカーネーションやスプレーカーネーション、あとはスターチスやユリなんかも華やかで花持ちがとってもいいので、仏花としてよく用いられますね。蘭類もまた華やかで花持ちがいいので、コチョウランとかデンファレとか、オンシジウムとかもとってもいいと思うんですけど、いかんせん蘭というのは結構お値段しまして、金額面で言うと、デンファレなんかは比較的安く手に入るので、そちらもおすすめの花となります。あとは季節のお花、春はアイリスだったり、夏はひまわりや百日草、ジニアですね。秋だとリンドウとかケイトウがいいと思いますし、冬はストックとかもおすすめの花になります。こういったお花は菊とか年中出てるこういったセットに 1,2 本足すだけで一気に季節感というのが出てくるので、仏様はもちろんね、私たち飾ってる人たちからしてもより季節を身近に感じれていいんじゃないかなと。またちょっと特別な日、例えばお正月ですと松や千両、南天なんかもよく生けられますし、夏お盆の時期ですとほおずきとかハスとか、そういったお花で生けていくと素敵ですね。もし今回の動画が参考になって、また別のお花で生けてほしいという声がありましたら、別のパターンの仏花っていうんですかね。そんなのも引き続きご紹介していければと思います。ですので、まだチャンネル登録がお済みでない方は、この機会にポチッとよろしくお願いいたします。さて、そしたらですね、できれば仏花に入れない方がいいお花というのもありまして、一応こういったお花は避けましょうかっていうのがあるんですけど、ざっと挙げていくと、花びらが散りやすいお花、香りの強いお花、トゲのあるお花、毒のあるお花、あとはつるがあるお花、不吉なイメージのあるお花、食べられるお花なんかもあまりよろしくないとされています。一番花びらが散りやすいお花に関しては、桜や雪柳なんかがそれにあたりまして、生け花やっていたりお花飾られてる方はイメージしやすいと思うんですけど、花びらが散り始めると周り結構汚れてきますよね。そんなところから部屋が汚れやすいというので、あまり好ましくないとされてるんですって。で、2番、香りの強いお花。お花で言うとユリとか金木犀、この辺りはよしましょうかとされていまして、でさっきおすすめの花にもユリ入ってたじゃんって思った方いらっしゃると思うんですけど、ユリってやっぱすごく香りいいですよね。ただそのユリの種類の中でも鉄砲ユリやスカシユリ、あの辺りはそこまで香りが強くなくて、ものすごい華やかなカサブランカとか、あの辺りはすごく香りがいいんですね。ですので、ユリの中でもカサブランカはあまり良くないとされています。じゃあなんで香りが強いお花はダメなのかというと、亡くなった方の食べ物、食事というのは香りなんですって。ですので、あんまり香りの強いものや、あとはお線香の香りと混ざってしまうので、あまりよろしくないとされているそうです。続いて、トゲのあるお花。これはパッと浮かぶのはバラですかね。アザミなんかも葉っぱがチクチクしてるので、あの辺りもあまり良くないとされていまして、トゲには殺生のイメージがあるからだそうです。4番、毒のあるお花。これも殺生のイメージですかね。で、意外なのが水仙とかチューリップ。春や冬を代表する綺麗なお花なんですけど、あの辺りは球根とかに毒があるというところで、お供えにはあまりふさわしくないとされているそうです。水仙なんて私大好きなお花なんですけど、綺麗だから飾りたくなりますよね。続いて5番、つるがあるお花。
これもまあイメージなんですけど、絡みついて成仏の妨げになるとか、あとは生きてる人をこう引きずり込むとか、そんなイメージがあるのであまりよろしくないとされていまして、お花で言うと朝顔とかクレマチス、あとは宿根スイートピーなんかもつるがありますね。ただよく花屋で見かける切り花で売られているスイートピー、もう春を代表するお花でして、香りもあるんですけどすごく優しい感じだし、いろんな色があるのでとっても華やかだというところで、私はなんですけど季節のお花としてスイートピーはいいんじゃないかななんて思うんですけどね。で6番の不吉なイメージのお花っていうのがパッと浮かぶのは椿ですね。椿の花というのは花首からポトンと落ちてしまうので、首が落ちるというところであまりいいイメージのお花とはされていないです。最後に食べられるお花に関してなんですけど、これはお供え物としては全然ありなんですけど、こういった仏花に混ぜ込むっていうのがあまりよろしくないとされています。最初に申し上げたように厳密にこれは絶対ダメっていうルールはないみたいなので、例えば亡くなった方が生前バラが大好きであったり、それこそ香りのすごくいいカサブランカが大好きであったりしたら、それはね飾ってもいいんじゃないかななんて私は思うんですけど、よろしければ何か参考にしてみてください。で今日の器なんですけど、何パターンかお見せしようかなと思ってまして、この辺りが100均で買ってきたものですね。こちらちょっとしたガラスの花瓶だったり、あとはお正月花で登場した食器コーナーに売っていた多分そばのつゆとかを入れる、そんなちょっとした食器、これはちょっとアレンジメント風のお花ご紹介するときに使っていこうかなと思ってまして、あとこちらは作家さんのいい器になるんですけど、陶器の花入れ、傾向としては口元がすぼまってるので似てますね。そんなところで綺麗に飾れる器の種類というか形みたいなものも合わせてご紹介していければなと、何か参考にしてもらえたら嬉しいです。よし、そしたら実際に生けていきたいと思います。早速まず一つ目のポイントなんですけど、買ってきたお花をそのまんま花瓶にブスッと刺してしまうと、ただね花瓶に対して刺しただけという印象のお花になってしまうんですけど、このチャンネルでもしょっちゅうご紹介している器と花材との関わりというのが出てくると、一気にお花というのはまとまるんですね。で器との関わりを出すのと、あと根元を締めるねじめなんて言われるんですけど、そんなポイントが生け花では大切になってきまして、で今日の花材ですとねじめ、葉っぱで締めるという手と、こういった花で締めるという手がありまして、今日は花がいいんじゃないかな。葉っぱの荒れ返しだとすごく軽い印象なので、こういった口元を締める素材としては適さないんですよね。あとはバランスを見てなんですけど、やっぱどうだろうな。今回のこちらの小菊、小花がたくさんついていてポテッと見えるので、こういった花材をねじめにしちゃってもいいとは思うんですけど、どちらかというとこういう小花類ではなくて、こういうカチッとした一輪タイプのものをポンと根元に行けると、中心がクッと引き締まるような印象になるんですね。ですので今日のポイントの一つ目としては、こういった立派なお花を一輪口元に生けるというのが仏花をきれいに生ける、ポイントですかね。ということでまずはこちらの洋菊、きれいな一輪タイプの花を口元に生けていきます。口元に生けるお花は少し短めに。で今落としたこの下の部分の葉っぱもとっても有効活用できるので、この後生けていきますね。で早くもお花を生ける時の2つ目のポイントなんですけど、これ生け花に限らずお花を生ける鉄則ですね。水に浸かってしまう部分の葉っぱはきれいに落とします。で菊というのはこんな感じで、大きな葉っぱを取っても根元に小さい葉っぱの部分がこうやって残ったりするので、こういうのもきれいに取ってしまう。葉っぱというのは水に浸かるとすぐに腐ってしまって、で水が腐敗してしまうと花の傷みも早くなってしまうので、できるだけその原因となる葉っぱはきれいに取ってしまうと。でこれを根元にポンと生けていく。ただ今葉っぱを全て取ってしまったので、花だけでもこんな感じでねじめでポンと引き締まるんですけど、ここに先ほど落とした葉っぱを入れてあげると、より菊らしさが出てくるのと、あと器からふわっと広がるような広がりが出てくるので、この下の部分というのは捨てちゃう方多いと思うんですけど、かなり有効的ですね。で水に浸かってしまう葉っぱは同様にきれいに取ってしまいます。そしたらこれを器の口からふわっと広がるようなイメージで生けていく。とりあえずこんな感じ。もう仏花じゃなかったらこれ一輪だけで綺麗に飾れそうですね。そしたらここからが問題なんですけど、こちら小菊2輪を足していこうかなと思いまして、ただものすごくボテボテっと小花がついてるんですよね。でこの小菊をテーマにした動画というのも上げているので、よろしければそちらも合わせてご視聴いただきたいんですけど、このまんま入れてしまうと色とか花の特徴というのがくっきりと分かれてしまいますよね。中心部分が一輪の菊、こっちが白い小菊、こっちが黄色い小菊って感じで、
でこの白い小菊がもう1本あればこっちの低い位置とこっちの高い位置に行けたりすると全体的にこう混ざり合ってくるんですけど、ないものねだりで今日は1袋でやっていくので、こういう時に使えるテクニックがですね、小菊というのはこんな感じで1本の茎から小花がたくさん咲いているので、まずは適当な長さで上と下で分けてしまうと、このぐらいかな。でちょっともったいないんですけど、水に浸かってしまう花とか葉っぱはきれいに落とします。でまず上の部分についていたこちらのお花は茎が短くなってしまっているので、口元の方に生けていきます。バランスでいうとこっち側かな。こうするとまずこちら側に白いお花が混ざり込むと。で今落としてしまったこのお花も後からちっちゃいコップとかに飾れるので、しっかりと取っておきます。まだとっても綺麗なんでね。そしたら続いて先にこの黄色い小菊を生けちゃいましょうか。で今日この後もう一作生けていこうと思ってまして、1作目は生け花風のお花というところで、やはりこういった少し空間とか間合いを意識して生けていこうかなと思うんですけど、2作目はアレンジメント風のお花も生けていきますので、良ければ両方とも参考にしていただければなと。で白菊よりこっちの小菊の方がかなり花つきが良くてボテボテっと見えるので、アレンジメント風のお花の場合はもうこのまんまで全然問題ないと思うんですけど、生け花だと空間とか間合いをちょっと意識したいので、この辺 1,2 輪ぐらい取っていきますね。これでいかがでしょうか。さっきのポテッとした感じから少しこう風が通るような雰囲気になったんじゃないかな。この辺の花のさばきのポイントなんかを先ほどの小菊の動画でご紹介しているので、ぜひぜひご視聴ください。OK。 そしたら同様下の葉っぱはきれいに取ってしまう。でここでも一つポイントかな。今下の部分だいぶ葉っぱを取ったんですけど、これ花を生けた時に取ってしまった部分が見えるとこんな感じで一部がすごく剥げてて寂しい感じになっちゃうんですけど、どっちみちこの茎の部分というのは下に入っていくので、見える部分にこんな感じで葉っぱがついてるとおかしくないんですね。逆にさっきの部分まで葉っぱがもさもさついてると、ここの今入ってる花たちと干渉して下の部分がすごくボテボテっと重たくなってくるので、できるだけ見えない部分に関してはこんな感じですっきりさせるのがお花をきれいに生ける際のポイントになりますね。で上の花の部分だけを下の花にくっつけてしまうと少し窮屈なというか、どちらかというとアレンジメントっぽい印象の花になるんですけど、生け花は花材同士の空間とか間合いが大切なので、少しこんな感じで伸びやかに生けていこうかな。でさっき仏花でおすすめのお花の話したと思うんですけど、スーパーのお花って結構仏花におすすめの花が多いと言いますか、多分それ意識して花揃えてんじゃないかなって思うんですけど、こちらの画像を見ていただくとどうですかね。この花束買った時に一緒に撮ったんですけど、見事にこの仏花でおすすめの菊、カーネーション、ユリ、デンファレのコーナーもありましたし、季節のお花でいうとリンドウ、グラジオラス、あとは神棚とかに飾る榊も売られていました。いわゆる駅前で売られてるすごく華やかなお花と違って、スーパーのお花の取り合わせというのは食材とか日用品を買った帰りにお供えの花を買ってこうかなっていうところで置かれてるのかもしれないですね。何はともあれ日常でお花を飾れる機会というのが増えるのは素敵なことだなって思うんですけど、そしたらさっき落としたこの白い小菊の下の方、これは茎の部分がまだ長いまんまなので高い位置にこうやって生けることができると。でこれがこんな感じで入るといかがでしょうか。最初にお話しした白い小菊、黄色い小菊、一輪の菊っていう感じで分離しちゃうのが、こういう白いのがパラパラっと混ざることで全体的に一体感みたいなの出てきませんか。あとは今ここが高さが並んじゃってるので、もう気持ちこんな感じで高くいけるといいのかな。そんなところでこういったものも有効活用してあげると、より本格的にというか綺麗にお花飾れるんじゃないかなと。ただですね、こうやって先端部分を落とした花材というのは切り口が見えてしまってるので、こういうのが正面にベタっと見えてしまうとあんまり綺麗じゃないというところで、目立たないような角度で生けてあげるのがまた一つ綺麗に飾るポイントですね。こんな感じかな。そしたら続いて4本目、こちらスプレーカーネーションを1本生けていく。今日の小菊と比べてこのスプレーカーネーションすごく軽やかですよね。花が2輪とつぼみがここついてまして、あとここにもつぼみがついてるんですけど、そんなボテボテっとした印象ではないと。ですので生け花風に生ける場合はこういった軽い線のものを
最後ふっと飛ばしてあげると空間が一気に伸びやかになると言いますか、心がふっと柔らかくなるような、そんな効果が狙えるんですね。それがギュッと固めてすごく華やかに見せるアレンジメントとの違いだなとも思うんですけど、ですのでこういった軽いものを飛ばしていきます。こんな感じで、最後にこちらの荒れ返しを生けて完成なんですけど、これもすごく軽やかですよね。ですので飛ばすのにとっても適している火災というところで、これもふっと飛ばしていくと綺麗にまとまるかと思います。で、飛ばし方なんですけど、自然っぽい場合は面ではなくて少し傾けると風情が出てくるんですね。ただ仏花の場合はこれ五光みたいな感じにもなるので、このまんままっすぐベタっと見せるというのも一つありだと思います。ちょっと見切れちゃってますね。こんな感じ、なんか五光のような感じでプワーッとしませんか。これはこれでありですし、全体のバランスで見ると、最後このスプレーカーネーション少しこっち側に飛ばしたので、この辺空間が空いてるというところで、ここをフォローするような感じで、こういうイメージでいけてあげると、普通ですけどバランスはいいですね。どちらでもいいとは思うんですけど、今日はこれでいきましょうか。最後にこれをスッと飛ばしていくと。で、今日はこれでいいと思うんですけど、もし小菊がまだボテボテっとしてるなと思ったら、この段階で全体のバランスを見て 1,2 輪をすくっていくこともできるので、これもよろしければ参考にしてみてください。ということで、まず1作目、生け花風で生けたちょっとした仏様のお花が出来上がりました。はい、いかがだったでしょうか。ここで仏花をもっと簡単に生けるポイントっていうのをお伝えしていこうかなと思うんですけど、今1本ずつ生けていきましたよね。で、本来ですとその方が丁寧でいいんですけど、なかなかお花が望む角度とか高さに止まんないっていうことが初心者の方だと結構起こりうるのかなっていうところで、結構みっちり入ってますね。ギリギリだったのかな。よいしょ。今生けたポイントを踏まえてですね、もうこの段階でお花を組んでいってしまうんですね。ですので一番最初に生けたこの菊を短めにして、で葉っぱに寄り添わせてあげると、これでちょっとした一輪の花になると。で、次に白い花を生けましたね。白い花を少しこの菊と関わるような感じでポンと生けて、で下の部分の残ったこの菊を少し高い位置にこんな感じで配置してあげると。で、こうやって生けるときは下の部分の葉っぱというのはやはりこうやって事前にきれいにしてあげる必要はありますね。で、黄色い菊をペタッとくっつけるのではなくて、少し間合いを意識してふっと飛ばしながらこの辺に配置する。で、こんな感じで少し花束のようなものができたら、下の部分を輪ゴムで留めていきます。そうするともうこんな感じでばらけないので、さっきの中心部分の入ってたお花とそこまで変わんないですよね。で、こんなのをこういう花瓶にそのまんまスーッと入れてしまって、で最後に飛ばすお花だけ後から入れた方がバランスが取りやすいかと思いますね。先ほどでいうスプレーカーネーションだったり、こちらの荒れ返しだったり、いかがでしょうか。こうすると本当に簡単に、さっきの仏花のようなお花が生きれるので、ぜひね参考にしていただければなと。で、これをやるメリットデメリットなんですけど、まずメリットはもうこの部分で組まれてしまってるので、毎日の水の入れ替えというのが簡単ですね。水ジャーっと捨てて、また新しい水汲んできて、でこのまんまスッと刺してしまえば、もう一回一から生け直さなくてもそのまんま飾れると。ただデメリットはお花の種類によって枯れるスピードというのが違うので、例えば1本ずつ入ってる場合は、この白い小菊枯れてきたなと思ったらそれだけ抜けばいいんですけど、すでにもう輪ゴムで止まってるというところで、輪ゴムからグッと外してしまうか、ハサミで上の部分切って落としてしまうか、あとは一回ばらしてやはりこれを取ってあげるか、そんな処置が必要になってくるのかなと。で、せっかくなので器に関してもちょっとご紹介しておくと、生け花というのは器と花材のバランスっていうのがとっても大切になってきまして、でこの花の量おかしくないか、ちょっとこの器大きいかなと思ってこれ選んだんですけど、このボリューム感だとそんなおかしくないな。ただもう一つこの器で生ける際のちょっと難しい点としては、こっちの器と比べて口の部分が結構広いですよね。で、細い口の場合はこのまんまスッと入れればキュッと引き締まってくれるんですけど、口が広いとどっちかに偏ってしまう。でこの荒れ返しというのは横にふっと開いても綺麗な植物なので、飾る場所によってはこんな感じで横にゆったりとしたお花にすることもできますね。これたまたま今そうなったんですけど、
なんせ口が広いとどっちかに倒れてしまうというところで、もしねご自宅でお花を飾る際は器選びの時にその辺もぜひ意識していただければなと。この器なら問題なさそうですね。一応今日のテーマである100均というところで言うと、これ100均で買ってきたガラスのちょっとした花入れなので、もうこれで全然問題ないんじゃないかなと。そんなところもぜひ参考にしていただければなと思います。そしたら2作目、ちょっとしたアレンジメント風の仏花を生けていければと思うんですけども、これはもう1作目の生け花よりは簡単ですね。さっきの空間とか間合いを意識しなくてもいいので、花をただ束ねていくというところで、今ご覧いただいたように輪ゴムでピッと留めてそのまんまポーンと置くだけでもいいんですけど、最初と同様に1本ずつやっぱ生けていこうかな。でアレンジメントといえばオアシスだと思うんですけど、オアシスって使い終わったら都度捨てなきゃいけなくて、あまり環境によろしくないというところで、やっぱね剣山っていうのはすごくエコですし、とっても使い勝手がいいんですよね。そんなところも改めてですけど、日本の文化っていいなって感じますけど、なのでこのちっこい剣山器に入れて生けていこうかな。剣山一つあるとほぼ半永久的に使えますし、お花を生けるのが簡単になるのとすごく楽しくなると思うので、ぜひぜひ皆さん持ってない方は一家に1個剣山をお持ちいただければ嬉しいなと。このちっこいサイズだといくらだろうな。それこそ昔は100均で売ってましたし、ちょうどいいこのぐらいの四角いサイズだと1000円ぐらい確か Amazon でしたと思うんですけど、それでも一生使えると思ったら全然安いんでね。そしたらやっぱ生け花風のものと同様、まずメインになるこういったポイントは口元に一輪ポンといけるのが引き締まっていいんじゃないかなと思います。で先ほど生けた葉っぱというのもとっても有効的だと。で白菊もさっきと同じような感じですかね。これはさっきもこの辺にキュッと一輪の菊にくっつくように入ってましたもんね。そしたらさっきの黄色い小菊を今回はよりキュッと引き締めて華やかに見せるというところで、もうちょっとこんな感じで引き締めていこうかなと。ですので上の綺麗な部分だけ残ってればいいので、下のこういったところはちょっと落として取っていきます。このぐらいかな。そしたらこれも結局はバランスなんですけど、アレンジメント風のお花でも少しポーンと飛んでてもいいのかな。一概に花をまとめたからアレンジメントだっていう、そういう明確な線引きみたいなものはないんでね。ただ先ほどよりは花を少し引き締めることで、一作目の生け花風の花と比べて空間自体は少しこじんまりとするんですけど、ぐっと華やかなものになると思うので、そういうイメージで生けていければと思います。そうなってくると、今回このスプレーカーネーション見ると、ここつぼみ一輪ついてて、ここで落としてしまうと花の部分とつぼみの部分で分けれますね。で上の方は短くなってるので、これを下の部分この辺りかな。さっき高い位置に生けましたけど、こういう濃い色って下の方にこうやって生けた方が実は引き締まるんですよね。こんな感じでちょっとポイントで生けておいて、で今落としたこのつぼみの部分をこの小菊同様少しふっと飛ばしていく。こういうのが入るとまたちょっと雰囲気が違ってくると思います。で最後にこちらのあれかやし、さっきご覧いただいたように五香風に見せてもいいし、普通にこうポンと飛ばすとちょっと生け花的な要素出ますし、あと2作目はアレンジメント風というところで少しコンパクトになってるので、これもこのチャンネルでよくやる手法なんですけど、このあれかやしってしなる性質があるんですね。なので先端部分をこのメインの茎にぐーっと持ってきて、でこの接続部分を針金かなんかで留めてあげると、こういう感じでちょっとおしゃれな感じでふわっといけることできますし、どれがいいんだろうな。1作目と変化出すって意味でこれでいけていきましょうか。これはこれで華やかですもんね。こうやって先端部分を丸めて、でこういう糸針金っていう、見えるかな、細いこういう糸状の針金があるので、これで結んでいくと。もしこういう針金がなければセロハンテープとかで留めちゃってもいいんじゃないかな。飾ってる時にそのセロハンテープが直接的に見えなければいいんでね。こんな感じ。そしたらこれをふわっといけていく。こんな感じでいかがでしょうか。これで2作目、100均のアイテムとスーパーの花束を使ったアレンジメント風のちょっとした仏花が出来上がりました。本日の動画が面白かった、ためになったという方はチャンネル登録や高評価をポチッとよろしくお願いいたします。それではまた次回、バイバイ。